実況プレイやっていきたいと思います。ガンダムサイドストーリー3、サイド3じゃないサイドストーリー0079、月の階段ステージ4やっていきたいと思います。ノーマルステージ、空中地上マップですね。こちらをやっていきたいと思います。実はですね、毎回たまにあるんですけど、通算5回目ぐらいで今回はフリーズして、実は2回目の挑戦です。まあ、でもあれかな、全体の 20% ぐらい進んで落ちたんで、そんな進んでないですね、実質。ニアライ彼らが物心ついた時、そんな状況、そしてザビケニアライと焦燥、いわゆるヒストリックなんとかにも出てないので、次どうなるか分かってない。まあ、あの攻略的にはあのゼロベースに近いかなと思ってます。そしてちょっと編成変えてまして、チーム A をですね、地上ユニット専用、地上ユニットをちょっと多めに投入してみました。まあ、でも後から出てくるんですけど、ジムスナイパー2が出てくるんですよね、ここホワイトディンゴ隊で。でジムスナイパー2の白いベースのホワイトディンゴ隊のやつ持ってないので、まずはそのゲットポイントを貯めることを優先していきたいと思います。まあ、新モビルスーツをね、手配してくれるんですけど、最初から手配してくれよって感じなんでしょうけどね。まあ戦争なんでそうもいかないと。でも1年戦争終盤戦って、ジオンは疲弊してますけどね、地球連邦軍は領地を回復して資源も回復してるから、モビルスーツとかね、結構ね、戦力的にはですね、結構投入できるはずなんですよ、新戦力とかね。まあ、あれか、だからガンダムシリーズが結構出てくるのか、後半の方に。まあ、ジオンはね、もうしょうがないですけど、ね、オンボロ軍なんで。ゲルググとかがね、もっと初期でね、量産できればもっと違ったんでしょうけど。はい、出ましたね。これゲットしたいと思います。なんとか。しかし、なんでフリーズするのかな。早くバージョンアップしてバグフィックスしてほしいですね。別に特段普通にプレイしてるだけなんですけど、フリーズするんですよね。オフラインでやってるしね、オンラインプレイとかじゃないし、まあ、ネットには繋がってますけど、一人プレイだから、これでね、こんなフリーズされちゃうとかなわないですね。遠距離狙撃型なんでね、距離を保ちながらとどめを刺していってゲットポイントを貯めていきたいですね。これ当たってないんだよ、さっきも思ったの。嬉しい。あと思ったんだけど、ザク の頭をつける必要があるのかっていう、ね、はい、まあそんなのは置いといてやっていきましょうか。7ターン以内にライノサルス撃破し、かつ HLV を全て撃破できるな。 HLV は5台かな、確かあったな、全部でですね。これ腕とか、この顔、このザクのこのザクヘッドをつける意味があるのかっていう。さあ出撃していきましょう。この辺のヘボ機体をちょっとゲットしたのか。タンク対タンク、
私はお前とは違うが、死ぬわけにはいかない。ここタンク軍団。当たらないのか。ニュータイプが乗っているのに。そしてゴック、役に立たないゴックはちょっと。ブレーク攻撃いきましょう。なるべくモビルスーツを。ナイス、やるじゃん、受けるのか。これなるべくのモビルスーツをやっていくのがいいですね。必ず任務を。いい感じにさっき進んでたのにな。もうまあでもワンターン、ワンターン、あいった、攻撃してた、ワンターンぐらいしか過ぎてなかったから、まあセーフっちゃセーフか。ギリギリ届くか。あ、これ倒せんじゃん、4500。うふ、4900切るからいい。無理な気がするな。まあザクの方が装甲が薄いからザク狙いで。よし。ブルーディスティね、地味に育ててないんですよね、確か。3号機かなんか、ガンダムタイプのやつをね、持ってなかった気がするんですけど、いかがでしょうか。これ、あぶれかぐれでも、イグザムモード、使ってみる。レベルアップしそうだね、もちろん。あー、倒しちゃった。オーバーキル。倒しちゃうのか。きれい、かわされた。ダメ、反撃しちゃった、間違えて。ゴックで戦うつもりだったのに。 OK、 これは戦うよ。さすがハマーサは
ダサいモビルスーツの人も避ける。結構遠距離攻撃できるな。あ、これ部が悪い。倒したのか。まあユニットレベル上がったからいいか。避けてくれ。ナイス。ダブで行こうか。よし。多分ね、一発で倒さないと思うんだよね。危なかった。ああ、避けられるのか。うわ、地味に距離があると避けられるんだな。結構ほぼ避けられるとね、がっかりするんですよ。1467ポイントだと、まあ一発でまだ倒せないか。攻撃力はどっちで上げますか。よし。すんごい遠距離。敵はみんな灰にしてやる。
よし、アムロン来てますか。これ何気にあれだ、水泳部だね、両方とも。水泳部コンボ。さすがにもうエネルギーが戻りますか。まあ、では6ターンあるから十分ですね。倒せるかな。OK。マジか、マップ兵器そういうくらい来るか。車線上になっちゃってんのか。全くノーケアでしたね。4500って結構地味で効いてる。トップはハエみたいなもんだから、ポス。落とすよ。落とす。容赦なく戦う。落とせないし。マジか。シャア遠慮しちゃってんな。マジか。ちょっとスキル使いたいな。HLV ってね、倒してもそんなにポイントゲットできなかったじゃん、とか。どうだったっけな。
うちょいで。真ん中の車線通んない、通んないで行く、通んないで行く。すごいね、こっちの方が飛距離が全然違う。うわ、倒せないのか。びっくりする。ゆっくり少佐が、倒せないのか。これもクラウド、これタイクか。あ、地面結構食らった。よし、レベルアップ。ってことはね、これはちょっとこっちから回り込んでいった方がいいね。倒しちゃった。15,800 倒せるな。ちょっと削っとくか。食らうのか。結構食らってる。3,000。あと4ターンでしょ。もう一回イベント確認します。4ターン以内に、ライナーなんとかを倒さなきゃいけないんだね。さっきのこの子をやっつけたい。
これゲットポイントたまんないなこれ。ラインのなんとか倒しちゃうね。微妙だな、倒せないかもしれない。あー受けられた。あーしかも食らってるし。これしかも邪魔だよこれ。出る部分出ないな。ここにね、グフがいると邪魔です、ね、倒せないかもしれない。倒せなかった。HLV あと1個残すわ。あの後ろのグフさん聞こないな。さあって問題こいつだ。ちょっと好き、ちょっと6個スキル上げたいな。ダメか。すげえ食らったんだよ。これ落とされちゃまずい機体か。よし、あと1回だかこれ。多分これでいったでしょ。オッケー。そしたら経験値ポイントをアフロのこの機体に積んで6900でしょ。6900って嫌だな。ちょっと削ってからでしょ。多分倒せない。
そしたらもうこのグフを倒しちゃっていいので、ワンパンか。届い感じ、届かないかもしれないね、これ。終わっちゃうか、こっちだな、スキル上げたいの。スキルレベルアップしたいの。倒しちゃうか。バンブロ強いな。倒しちゃいますか。レベル上がらなかった。一応ゲルグーで倒した方が良さそう。ゲルグーは主人公で倒した方が良さそうですね。後ろかよ、なんだこれ。あっさも変なやつか。ヒューエデン HLV なんとか達成しました。そうすると1台ちょっと後ろに行かせようか。ユニコーンガンダム後ろに遠征させます。でこの機体で倒したいので、届くかな。届くけどパーセンテージは 78% なんだ。どうと相性悪いのかな。ならな、私は倒せない。 OK、
倒すつもりなかったね。倒しちゃった。食らうな、ララ。ああ、エネルギーが一気になくなった。このドームを使いこなせてないね。ドワッチだっけ。後ろにグフが動き。こっちは。えらい食らったよ。じゃあリターン使うか。危ねえ、ギリギリだった。倒してあるよ。ブルーディスティニー経験値ポイント一回使って育てましょう。あっと、経験値ポイント使えない。ここで
さあ、これでブルーディスニーで、エルザムシステム、お、いい感じでブラックしてそして次このダブでいきたいね。倒せないのこれ一発じゃん。これで倒せる。存在自体がすでに危険なの。11,590、それなりに威力ありますね。OK、これでサルベージ使いましょう。でこれで そんだけかよ。結構ダメージ払わないね。一発で倒せないのか。もうあとこのボスキャラだけだと思うんですけど、いいね、いいか。よし、いい感じ。さあラスト、なんかつけてみる。ない、つけられるものはない。
ういうこと？終わりかな、これで。戦争は終わった。連邦軍この戦闘の結果、ヒューエンデンの地を、これが作戦書、彼らヒューエンデン、こうしてヒューエン、そして今ユーリが到着したか。ええ、ウォルちゃん。元大佐。はい。いや、時に宇宙連邦とジオン残党軍、それはまた。ジブスナイパー2ホワイトビング大使用。お、来た、両方ともクリア。ステージ4、あ、4クリアするだけでよかったんだ。改良型ウェポンコンテンツ、武装のパワー1400、まあいらないか。さあ、捕獲キャラはこの2体はちょっと確保しておきます。グフビッシュドナーヒュー専用キット。よし、着々と増えてる気がする。変なのカプール、これあれかな、あのあれに出てきたやつだね。あ、これも全部、あ、ライノサラスっていうの、ドワッチはどうなんだ。ドワッチジオン残党軍っていうのか。陸戦型ジム、ブルーディスティン3号機持ってないと。よし、いい感じに増えてきたぞ。はい、ご視聴ありがとうございます。次はですね、違うシリーズやっていきたいと思います。よろしければ引き続き次回もご視聴いただければと思います。ありがとうございました。またお願いします。